磯河原目の中に胞子を貯蔵する胞子のとガワイトがある。潮見泥のように弁毛を持つ有層子が形成される単子脳、副子脳という二つの生殖器官を持ち、同型世代交代が行われることにより配偶体と胞子体が独立した世代として存在し、それぞれの世代が無償生殖と有性生殖によって連結される。 RBCL 遺伝子の塩基配列が異なるグループがある。磯河ラ目は滑走の中でも単純な角状の形状をしている。磯河原目に属していると考えられていた二世種の川かは黒頭目に移された。も体の構造や生殖細胞の形成位置の違いから磯河ラ目内に新たにメソスポラ化が設立されている。ありがとうございます。